皆さんこんにちは、ウイスキー専門店の小村哲夫と萌えです。はい、よろしくお願いします。お願いします。今日はですね、なんと今月ね、まあ、今7月なんですけど、なんか誕生日らしくて、平成伊勢式誕生日、はい、16日お願いします。あ、おめでとうございます。ありがとうございます。噛んだ。何歳だったんですか？24ですね。24歳だった。はい。ここで越したか。まあそんなわけでね、24歳の誕生日だったので、はい、まあ、本当は店舗でね、誕生日なんかその酒屋さんとか行って誕生日プレゼントを買うみたいな曲を撮りたかったんですけど、うん、今緊急事態宣言出てるじゃないですか、うん、っていうので、まあ、無理だなと。できんってなって、 で、まあ、それはまあ宣言開けたら、まあ、お買い物企画として、まあそれはまた別でやればいいかなってことね。それじゃあ今回はですね、まあ、とりあえず誕生日プレゼントとしてアードベック10は1本プレゼントします。イエイ。サンプレとしてね。嬉しい。で、もう1本欲しいじゃないですか。もう1本もういただけるんですか？そう、もう1本欲しいと思うんですけど、今からアードベックとあともう2種類、3本、うん、ブラインドでテイスティングしてもらって、その3分の1の中のアードベックを当てれたら、もう1本アードベックプレゼントします。はぁ、アドリックが2本になるか1本になるかというね、誕生日企画でございますっていうね。頑張りまーす。はい、じゃあそんなわけでね、やっていきましょうか。はい、アドリックでやるわけじゃなくて別銘柄でやります。あー、まあ、ね、正確に言うと、アドリック10とラフロイグ10年と、うん、カリアの12年の中からどれがアドリックかを当ててもらう。なるほど。感じの、いけるかもしれない。じゃあ一発目はこちらですね。これ何かなって思いますかね。それが A にしましょう。 A で、 A いただきます。うん、アドベックかって。ええ、アドベックにしてはちょっとピートが弱い気がするけど、おお、どうですかね。ちょっと見直ってください。すぎると美味しいから二口目いっちゃおうと思って。A ですね。はい、まあ、これはね A ですから、うん、A ですね。次 B 持ってきますか。じゃ次 B ですね。はい、 B のウイスキー、 B いただきます。はい。香りはいいんですよね。うん。いるかな、うん、あれちょっと難しくなってきた。でもこれはあんまりなんか飲まない味とかするな。ちょっとあんまりなんか言わない方がいいかな。まあ言ってた方がいい。間違えた後がちょっと怖いですけど。じゃあ次最後 C いきますか。うん、 C ですね。うん。おお。もうなんかこれ本当直感ですよね。いいでいい。おお、全然全然全然。これ水飲みながらねやった方が、まあ、正確性は上がるんですけどね。やっぱその飲んで水飲んで一回口の中リセットしてからの方が、まあ、正確性は高まるかなと。ピートが一番強いのはこれかなって思って、うん、これはなんかね、表現が悪いかもしれないですけど、うん、あんまなんだろう、ちょっと無難っていうか、うん、まあ、言い方変えると飲みやすいのかなって。ああ、A は。これはなんか、ちょっと待ってくださいな。あー、うん、A はじゃあ優しい感じで、はい、B はなんかまあ飲みやすいよねみたいな感じで、うん、C はなんかしっかり強い。だから C かなと思うんですけど、 C がアドベック。はい。ファイナルアンサー。いや、ファイナルアンサー。はい、いいですよ、ファイナルアンサーで。ファイナルアンサーで。C がアドベックですよね。じゃあ正解はですね、アドベックは C です。あー、よかった。すごいね。本当よかった。すごいね。
いや俺当てれるとは思わんかったっすわ。これがラフライブだと思う。あ、ね、A カリラなんですよ。あ、違った。あ、でもアドベックだけ当てたんだ。よかったよかった。あ、よかった。で、B がラフライグ、 A がカリラ12年で、うん、B がラフライグ10年で、 C がアドベック10年はっていう感じになってます。いや、本当ですか。ちょっと本当。え、よかった。3種当てろなんて鬼畜なことは言わないからね。アドベックだけ開けたら、当てたらいいわけですからね。あ、よかった。おお。はい、こっちとこっちで回ったんですよね。おお。まあちょっと似てますよね。ピートなんだろう、軽さっていうのではちょっと似てるかもしれないですね。あ、だからそのやっぱピートの強さで言うとやっぱこっちの方がね、うん、強いですけど、うん、こっちはなんかちょっと種類違う感じのピート感ですもんね。そうですね、これだけちょっと違う。ラフルグは、うん、じゃあちょっと持ってこう。嬉しい。いや緊張したなんかね、やっぱね、シアはね、もう一口多分飲んでたと思うんですよね、無意識に。いや、美味しい。はい。あなた、メックがいっぱいだ。アンプルでございます。ありがとうございます。勝ち取った一本もね、あるんですが。いやありがとうございます。普通に買い物企画に行った時にまたちゃんとあの、なんかこれの追加の分はね。いや、もう本当十分です。ありがとうございます。それプレゼントちょっと安いかなと思うんですけど。いやちょっとわかんないですね。自分でなかなかね、買うものじゃない。あ、本当ですか。でもアンドメイク1本持ってるんですけど、一緒かな、もしかして。じゃないですか。一緒か。いや、3本も、ね、増えた増えた、無限に飲めるじゃん。ただなんかお店行ったらね、またちょっと違うアンドメイクだって、なんかまあちょっと好きそうな感じのものだとかね、まあ買いに行く企画をやろうかなと思ってるんで、うん、まあ宣言開けないとね、どうしてもちょっとあのお買い物企画ができないので、うん、ちょっと開け次第、はい、あのまた買い物企画行きましょう。はい、楽しみにしてます。そんなわけでしてね、はい、誕生日企画ということで、なかなか面白い企画でしたね。はい、ね、すごい緊張感って。当てれたで、楽しみました。だいぶ下こいてきたんじゃないですか。でもアドベックをね、やっぱり飲み分ける力が結構養われてるかなっていう。おー、すごい似てんな。誰かと似てますね。いや、そんなわけでじゃあね、本日の動画は以上になります。まあ、なんかコメント欄とかでね、なんか誕生日おめでとうって書いてあげてください。多分喜ぶと思うんで。はい、喜びます。そんなわけでしてね、はい、本日の動画は以上になります。この動画ですね、面白かった方は、チャンネル登録と高評価の方よろしくお願いいたします。あと僕と萌えさんの SNS ありますので、ぜひ概要欄の方からチェックの方よろしくお願いします。で、本日の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。